なんだらなアメリカ。はい、こんにちは。今回は米国コストコをメンバーシップなしで利用する方法7つ紹介を読んでいきます。コストコは会員制の倉庫型店舗ですが、会員でなくても利用できるサービスが結構あります。でこれから会員になろうか検討中、あるいはめったに使わないけど時々使いたい、会員ではないのにギフトカードをもらってしまったという方は必見なんでしょうかです。コストコ、会員でなくてもコストコをできる利用を7つ紹介。でうちのブログではかなりの回数コストコについて紹介しているんですが、今回は会員でないけどコストコで買い物する方法です。でまずガソリン、この間も言いましたがガソリンは会員、入場時の場合は、会員じゃなくても使えるんですね。大抵のコストコの店舗には、コストコのガソリンスタンドが併設されています。皆さん使ったことありますか？大体、そのエリアで最安値で給油できるので、土日は大混雑です。あと、値段が下がった時、上がった時なんかも、かなり大混雑しますね。コストコのガソリンスタンドで給油する際は、メンバーである必要がありません。これはニュージャージー限定かもしれないですね。ニュージャージーの、コストコのガソリンスタンドはメンバーシップカードの確認はありません。で、メンバーシップのチェックはしませんし、クレジットカードで支払いができます。で、ここのクレジットカードもコストコのクレジットじゃなくても、どこのでもできます。あと、平日、空いてる時にガソリン入れちゃうことをお勧めします。で、次です。フードコート。フードコートは魅力がいっぱいですね。ピザとかね、激安のホットドッグとかいろいろあります。で買い物のついでにフードコートで休憩をしなくても、まあ、エグジットの方から入って、ピザやホットドッグなど買うことができます。でそのままコストコに着いたら、会員証を提示する方ではなく、出口の方から入る。タイヤセンターとかそうですね。エグジットの方から入ってしまえば大丈夫です。でこれは結構、コストコ方式のなんか言い方によると、なんか地域の皆さんへ還元したいから開いてるんだっていう書き方をしてましたね。なんかすごい良心的ですよね、コストコ。フードコートの会計の際もメンバーシップを確認しませんし、価格もそのままです。会員でないからといって高くなることはありません。でよく見るとお昼時なんかトラックのおじさんやお仕事中っぽいスーツを着た男性がランチに来ていたりします。なんかね、軽食食べる場所になってますよね。でメンバーシップを持っている人と一緒に買い物をする。でこれも、ね、自分は会員じゃなくても入れる方法です。でコストコの会員になっている人が、ね、お友達でいたら一緒に買い物に同行することができます。同行者は入り口でゲストですかと聞かれることもあればないときもあります。でお会計はお友達と一緒になりますね。後でちゃんと自分が買った分をお友達に支払いができるようにしましょう。とにかく安いですからね。下見をしたいときもお友達に連れてってもらうといいですね。で次です。酒類の購入。で酒類を扱っているコストコの店舗ではメンバーシップを提示しなくても酒類のみ購入することができるという州もあるようです。ニュージャージー州ではカウンティーごとに酒屋の数がコントロールされているようなので、コストコでお酒を売っている店舗があまりありません。私は見たことがないですね。でニュージャージーではそういう法律があります。で、そうですね。ニュージャージーだとターゲットとかウォルマートとか H モートとかそこら辺のスーパーでもお酒を売っているところが極端に少ないですね。お酒を買うんだったら個人商店に行くみたいな公式になっちゃってますね。で、州によってはコストコの会員でなくてもお酒だけ買える州法のところもあるようです。で、あとは薬局での処方箋の購入。これも州によって違います。で、州によって法律がバラバラなのがアメリカとかね、大変ですけど。メンバーシップがなくても薬局のみの利用ができる場合もあるようです。
で最寄りの薬局がコストコしかないという場合が多分あるんでしょうね。次です。ギフトカードの使用のためのショッピング。せっかくコストコのギフトカードをもらったけれど会員ではないから使えないとか思っている方はコストコのカスタマーセンターにて尋ねると、出口の方ですね。でギフトカード使用のためなら会員証がなくても入れてくれるようです。でぜひカスタマーセンターにギフトカードをお店で問い合わせてみてください。なんかね、会員証がないけど紙を印刷して出してくれるんですよね。次です。オンラインショッピング。コストコのオンラインサイトはとても大きく、なんか年々すごい充実して、コロナパンデミック後はインスタカードももっと充実してすごく良くなりましたね。送料込みの値段で店舗で扱われている商品、さらに家具や大型家電などオンラインのみの扱いの商品が結構あります。むしろ家電、家具、パティオ家具、あとトラベル、車、あと保険、そういうのはオンラインサイトの方でものすごく充実してますね。もっと店舗でも宣伝したらいいなと思うんですけど、店舗の意味がなくなっちゃうかもしれないですね。でオンラインショッピング、オンラインショップは会員ではなくても使えます。ただし、会員のみが買える商品も多数あります。コストコオンラインの目玉商品である大型家具、パティオ家具、プレゼント用のお菓子などは会員でなくても買えるものがあります。そしてコストコのメンバーシップもオンライン登録できるので、やっぱりコストコでいっぱい買い物することになりそうだから会員になっておいた方が今後便利だわ、賢明だわという方はすぐに手続きができます。そうですね、お店に店舗が最寄りになくても、実際に行かなくてもオンラインで会員になれるのでとてもいいですね。まとめ終わりです。いかがでしたか。コストコの会員でなくても利用できるコストコのサービスについてでした。まだ会員でない方も利用できるサービスは利用して思い切り得してください。はい、ありがとうございました。